はい、皆さんこんにちは。遊び屋こいのぼりです。今回は以前無限失踪を頑張る意味なくないというねコメントがありましたので、それについてお答えさせていただきたいと思います。正直無限失踪は結論から言うとメリットしかありません。忍者マスト大といえば必須で死が訪れるというくらいですから、この無限失踪がメインと言っても過言ではないと思います。それではこの無限失踪を走るメリットをね3つ挙げていきたいと思います。それでは1つ目です。1、ウィークリーミッションで報酬がたくさんもらえるね。こちらの方はね、報酬が土だったりとか人参だったりとかもらえますね。はい、これはね、2、3回やることで、ウィークリーミッションはクリアできますので、即報酬が手に入ってとても美味しいです。そしてコインもね手に入りますので、ガチャも回せますので、一石三鳥でしょうかね。はい、ということでございまして、その2、プレイスキル、プレイヤースキルの向上ですね。忍者が育っていてもこれがなくてはこのゲームでは話になりません。見えないものでありますが、無限失踪の激しいね猛攻だったりとか、それをね全て避けられるようなプレイヤーはやはり人界が上がってもその名前に見合った実力を持っていると思います。はい、そして3つ目でございます。3つ目は、金剛石クラスまで勝ち上がることができたら毎日ニャニャガチャが引けるというねことでございます。基本的に金剛石クラスまでになると3000のニャンコインがもらえますので、確定でニャニャガチャ15回引いて、そしてしかもねおかみさんの贈り物も確定でもらえるというね。そして最近僕が引けたのはおかみさんの贈り物で SS の人形がやっぱり出ましたね。2回ほど引いております。なのでとても美味しいですよね。しかもおかみさんの贈り物は基本的に素材や人具製作所、そして人選などももらえるので、チャンスがどんどん増えていきます。しっかりプレイしていた人には恩恵が大きいかと思います。はい、ということでございまして、今回は無限失踪を走る意味なくねに対して、そちらのね返答をさせていただきました。皆さんぜひぜひね、今後も無限失踪走って、僕も走っていきたいと思いますのでね、これから力入れていきたいと思いますので、みんなで楽しんでいきましょう。遊び屋こいのぼりでした。またねー、良い一日を。報酬ザクザク、走るだけで2000。